マルキン佐賀店にやってきました。マルキン佐賀店にやってきました。最近なんかワカサギ釣りがすごい流行ってるっていうことで、今日は北山ダムにワカサギ釣りに行ってみたいと思います。マルキン佐賀店の三田島です。よろしくお願いします。何を揃えたらいいですか？何にももうアジングロッドとリールは持ってきたんだけど、本当すごく簡単なんですよ。もう教えてください。と一応こちらのもの。仕掛け自体はもうものすごく簡単です。まあ一応こういった専用仕掛けがあるんですけれども、こういったやつですね。針ちっちゃい。針はちっちゃいです。一応まあ針の本数ですねが5本7本っていう形でうちの方では今置いてます。で、まあ初めての人はまず針の本数が少ない5本の方をおすすめしてます。はい。ね、でまあ、あとはこういった重り付き、あとは重りなしっていうことなので、まあ、最初はもう重りありの方で行ってもらって、まあ、重りなしは予備で何枚か持って行ってもらっとったら、はい、大丈夫ですので。これってここにちっちゃく重りでいうこと？そうですね、糸自体が細ければもうこういったちっちゃい重りで大丈夫です。水深はどんくらいある？そうですね、浅いとこで、まあ、3メーター前後、深いとこでまあ10メーターから12メーターぐらいですね。仕掛けはこれだけで。仕掛けはもう本当これだけです。超簡単。超簡単です。あとはこいつですね。刺し虫が餌になります。はい、あとなんか何匹ぐらい入ってるんですか？大体まあこの1袋でまあ30匹弱ですね。でまあこれをまあ針に丸々1匹つけるわけではなくて、まあ針を両側から虫に1本ずつ刺してもらって、で虫の真ん中をハサミでカットしてもらって使います。どうしても中身のなんですかね、汁じゃないですけど液体を出した方が魚を寄せる力が強いので、まあ、それで魚をどんどん寄せて、でまあ手返しよく手返しよくどんどん餌を変えていって魚をどんどん足止めしておくっていうのが数を伸ばすコツにはなります。これ一袋で足りますか？大体そうですね、この1袋で、まあ、初心者の方だとまあ2時間から3時間ぐらいの量になります。100匹ぐらい釣りたいんですけど。だとそうですね、まあ2袋最低2袋は持っていってもらって、仕掛けは2枚あれば十分。そうですね、できれば5枚程度持っていってもらっといた方がいいです。正直どうしても釣ってる途中糸によれがかかってくるんですけど、まあよれがかかってきたらどんどんやっぱ超過自体は落ちてきます。変えた方がいいですね。そうですね、やっぱり仕掛けがちゃんとまっすぐなってる状態の方が食いはいいです。あとなんか便利グッズとか。そうですね、まあ、あった方が結構便利なのが、まあ、こういった虫餌入れですね。まあ、こういった中に入れて出すタイプと、どうしますか。あとは、まあ、こういったもう本当箱になってるタイプですね。まあ、こういったやつがあれば、まあ、虫餌を一回一回袋から出してるとちょっと面倒なんで、まあ、あると相当便利です。あとなんか竿とかは、そうですね。今日はアジングロッドでいいって聞いとったけんがアジングロッド持ってきましたけど、あともうお手軽なセットだと、まあ、こういったグラスロッドの短い竿ですね。ほんと穂先がこんな柔らかいやつなんで、まあ、こういったやつだと、まあ、ちょっと合わせは効きづらいんですけど、まあ、ちっちゃいあたりでももう細かく拾っていけるので、でまあ一回釣り方の説明になるんですけど、まあ、一回そこまで落としてもらって、で仕掛けはある程度張ります一回。であと穂先を軽く叩いてアクションをかけて止める。そしたらもう穂先がもうほんと細かくですけどちょっとってなるので、まあそこですかさず合わせてもらってもいいですし、合わせていいんですね。はい、結構合わせていった方が個人的にはかかってます。でその合わせた後に、まあ、ゆっくり巻く。早く回収するんじゃなくて、まあ、早く回収してしまったら1匹ずつしかついてこないんですよ。それをゆっくり巻くことで、まあ、2匹3匹って追い食いさせて数を伸ばす。種をこう上げていくとかしなくていい。そうですね、魚探、まあ、ボート屋さんで魚探を借りれれば、まあ、魚探の反応を見ながら、まあ、中層を探ったりとか、まあ、魚がいる棚をどんどん叩いていく形でどんどん数を伸ばす。とまずそこを取る。そうですね、最初慣れてないうちはもう最初は確実にそこを取るっていうのが間違いない方法かなとは思います。行ってきまーす。釣ってきまーす。頑張ってください。
美味しいワカサギ。今日いっぱい釣れる魚かですね。目標100匹。なんかですね、こう氷をゴシゴシこう穴を開けて釣るイメージしかないんですけどね。そう。ボートで。美味しそう。美味しそうやろ。そうですね。こんな感じでこのパリッと揚げたワカサギを夢見て、はるばる1時間ちょっとかけて、ね、今治からどれを借りたらいいんですかね。どうでしょうね。話によれば手こぎでも十分よってなるきん感です。じですけど。ね、あ、おじさんです。こんにちは。突長撃野のおじちゃんです。突撃取材に来ました。アポなし突撃。今誰っていう顔した。あれよ今頃って。ね、今日はなんかワカサギの話がちらほらちらほら。大体ね、うん。 11月から始めるんですけど、11月と12月で1月の中旬ぐらいまでは結構釣れるんですよね。あら、今は？今ちょっともう終わりかけがで、ダムの工事がここ何年かずっと続いてて、で増水するんですよね。で年末に水溜めて、ずっと水位がそれからずっと上がってきて、で6-7メーターぐらいのところがもう12-13メーター、6-7メーターぐらい増水してるんで、それとあともう次の川に遡上する準備始めたのと水が増えたので、ちょっと棚がボケるっていうか、ボトムでずっと釣れてたのが、ちょっと魚が上がってる感じ。そう難しくなるってね、増えたもん。でちょっと難しい。ちょっと難しい。まあ5、60は一人5、60は釣れる。頑張れ。5、60や。おじゃも一緒に乗ってきてもらう。あとは餌。餌持ってきたよ。で餌はだいたい刺しでいいんですけど、刺しを1匹つけたり半分つけたり。でいうのと、あと今よく聞くのは赤虫。赤虫？赤虫ちょっと高いけど。刺し虫持ってきました。刺しでも大丈夫だと思いますけど。あとは秘密のポイントを教えてもらったら、マル秘ポイントっていうか、大体は釣れる場所はいくらもあるんだろうけど、一応ずっと今までずっと、釣ってたところの近辺で少しでもこう密度が高いっていうか、あと多分ね地形とかで溜まるところがいいね。そうある程度ね。ちょっとしたブレイクっていうか、こう段差があるところに魚が引っかかってたまるとか、そういう場所がちょっと5メーターぐらい離れたところにあるとかね、いつも釣ってるところよりもそっちの方に魚が溜まってたり溜まってたりっていうのがあるけど、そういうのを見つけて、1匹でも余計いう感じで釣ったら、50、60が70、80になるとか100になるとか、まあそういう世界です。あとは当たりが小さい、今寒くなってで、その当たりを取れる竿なり仕掛けなり、まずボトムを落としでて、基本的に釣るのはボトムです。で魚探で魚探したりとか、でもボトムにべったりついてる魚は魚探になかなか出らんから、で中層4メーター5メーターぐらいに群れが魚探に移り出した時は食うけども、12メートルぐらいで移る魚は食わない。なるほど、参考になります。じゃあ初めてのワカサギ釣りへ GO です。2回分が来たそうだね、こんなやった時です寒いです防寒着を忘れた松井さんです。バカ野郎です。借りました。これ引っ張ってきます。じゃあポイントを探しながら魚探もついたし頑張ります。到着しました。早速準備中ですね。揺らさないで。これはワカサギの反応なんでしょうか。
先の柔らかいのがおいちゃん曰くね、この先のこう当たりを取るためにはこんなぐらいあったがいいって。で、よしちゃん先ほど購入してきた佐賀のマルキンで購入した、万能蒸し入れ、あ、違うか、勝手につけちゃった。で、どうやってつけるんやろ。頭と尻尾にチュンチュンってかけて、2つかけるって言いちゃったね。はい、で真ん中をチョキッと切る。どうやって釣り人って器用だよね、こんなんかけるから。一匹かけでもよかった言わしたですけど、やっぱりまずは習った通りに。よし、これでいいや。もう2匹刺しなんて無理、私には無理。トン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 。奇跡の1匹目、3年魚とかなんか言いましたってよ。でかいっすね。でかいっすね。おお。今からね、今からですね。寒さに耐えて頑張ります。ここにピューって出して。どうする？これなんか大きいから取れない。結局手で取る感じ。はい。これに入れといて、また復活するので、泥を吐かせてクーラーに入れます。ほら、また自分釣りました。いきなりでかいの来ましたね。ねえ、いるんだ。さあ、100匹目指しましょう。刺します。ぽよん。そこを取ります。一番下まで。一番下まで。水深11メーター。はーい。風が強いです。で、つきました。ついたら、トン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 って叩いてます。で、また落として、トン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 。あ、来た。わお。来ましたね。ブルブルブルっと。来ましたね。ゴイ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 。なんかね、アジと違ってね、ゴイゴイ巻いていいって言われた。はい、取れました。ゴイゴイ巻いたら取れたやん。笑かす。綺麗に当たったんですけどね、今、ブルブルブルっと。でもちょっとだけコツが分かってきた。コツが。ちょっとだけだよ。今そこについてます。トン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 ってして。来てます。よかった？ブルブルって。それかかっとってですか？かかってない？かかってますね。これでまたゴリゴリ巻いて取れるとやろ。なんかすごく。だって佐賀県の三ヶ島君ですね、ゴリゴリ巻いてくださいって言ったんだもん。ほら来てる。それも2匹。リャンコダブルヒット。笑かす。よし、頑張れ。これをこの時にね、また自分を釣るん。こう入れて、お、なるほど。なるほどね。もう一個やらして。いい？こうやって入れて、はい。おお。で、このまままた出します。あ、一番下餌ついてなかった。多分ね、餌がついてないと魚はね、釣れないんですよ。これは多分じゃなくて確実です。それは確実にね、絶対にね。で、このまあ一匹つけてもよかわけですよね、これ。わざわざ切らんでも。一匹つけの方がね、持つ。長持ちするってことね。めんどくさがり屋さんには。だってその一匹がなかなかつかないんだもん。めんどくさがり屋さんには一匹漬けでいいかなと思います。セレブ釣り。で、そこを取ります。
だまだ。やっぱり竿先は細いやつの方がいいですね。アジングロッドでもやっぱりあれ硬いかも。トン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 って叩いて。ちょっあ、今のかかんなかった。と来てますね。もう来てるのかな。お、で、外れた？かかっとるんですね。かかってる。なんか入れ食いになってきましたね。なんかね。なんでやろう。連れ出したら寒さが感じない。人間そういうもんだね。はいはい。もうあとは手返しじゃない？そうですねカ。メラマンも釣れよ。命令されてます。いや、今晩の天ぷらをいっぱい釣って、そう。もうね、ワカサギといえば天ぷらでしょう。カレー粉とかですね。そうカレーパウダー。あれ何？抹茶塩？抹茶塩。抹茶塩がいいな。群れがずっとこぐーって回ってるんでしょうね。う、はいはい。アジみたいにね。あ、来ました。こ来てますね。れって合わせていいんかね？ボンって。昔も合わせて釣りって言ってましたね。おガンって合わせてくださいっていう。ほっとなんかワカサギってこう東北とかあっちのイメージしかなかったんですけど。氷でガリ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 ってやるやつやる。はい。あれもやってみたい。あ、けどこういう佐賀県内でこういう釣りができるとは思いもしませんでしたね。なんだ？いや、頭につけてるカメラ。はい。じゃあ行きます。まずは仕掛けを投入。ぐーっと下まで。使ってるのはアジングロッドです。ダゴチンロッドが良かった。そうですね。ダワチンロッドってそんなタコなかしですね。一番下まで重りがついたら、ちょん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 と。で、じわーっと下げながら。お、来ました。ゆっくり巻くって言ってましたね、かかった後は。あ、そうやね。そしたら何匹か来るって言ってたんで。それ忘れとったね。釣れました。こんな感じです。松井さんも釣れてます。釣れました。こんな感じです。おお、ダブルヒット。で、手がこう引っ張るだけっていうのはいいですね。こうやればいいんだ。あ、また。あ、おならじゃないです。プー言ったのは。もう慣れてるからいいよ。へへそうすへへ。ればいいんだ。あ、ダメや。これ便利ですね。これいるな。これいいですね。早釣りとか超便利。さあ、さらなる大物を。やっぱりさ、もうやり方が。あちらで釣られている方にもどんどん当たってます。でもね、何がも厳しいかって虫つけが難しいな。手返しがいいのかもしれない。手袋してたら手袋にかかるもんね。お、来た。うわ、ちっちゃいけど食ってる。これは、なんか、一種独特の釣りですね。ね。ほう、釣れています。あれが。これで、マウスみたいに、竿とリールでやるっていうのはなんとなくわかります。わかるね。そろそろクーラーに入れますか？なんかね、泥入ってからがいいとか言い出した時に、一時泳がせといた方がいいらしいよ。弱ってから入れていいんだって。
おー、ものすごく天ぷらを想像しながら今、ね、カメラを持ってます。うわ天つゆにつけて食べるのもね。じわじわじわ。もうほら、あんたも釣って、はい数稼ごう。はいはい本当はもう一匹待ちたいところですが。でかいです。かい。大きいの。これ2年魚3年魚。 3年魚かな。このお腹を見せてるやつを、お腹を出したこどうしようと言いながら、懐かしいですね。お尻やったね。あ、冷たい。結構釣れたっちゃなかった。なんかね、30匹って言わないよね、多分。でももっと食べたいですね。うん、むしゃむしゃこれなんか食べたいですねちっちゃいからね、もっといい。あ、これもなんか元気だから。はいまずこれだけ冷蔵庫で。クーラーに。クーラーにゴー。上から氷を。あ、冷たい。冷たい。寒さとね、暖かいよな。また釣ります。はい、どんどん釣りましょはい、う。どんどん釣りましょう。ちなみに今出した分のやっぱり心なしか水が濁ってる感じがします。そうだね。送ってます。なんとも言えないこの地味な釣りですが微妙に楽しいです。釣れてます。おー、でっかい。また来たー。また来たなんかー。地合い。じゃあ今のうちです。今のうち。こんな感じでワイワイ。地合いです。じゃあです。どんどん釣ってください。それもベタ底地合いです。基本やっぱりベタ底ですね。ベタ底ですねずーっと強いですけど、まあ一番下か2番目ぐらいにかかることが多いですね。なんかこう這わせる感じで、本当縄を浮かせなくていい。もう下にこう一番下につけっぱなしで、うんちょっと糸たるませる感じですよね。そうそれでぼちぼち当たってます。お、今プルッとしましたね。お、来た。かかっとっちゃうのかしら。お、いいですね。よかった。いいですね。今日はもう100匹ぐらいいっとらんですか？ 100 匹もいっとらんかな。これも結構ジップロックに結構入ってますよ。ね。うわ。ただ一つ言えることは防寒対策をそうですしっかりしておかないとこの時期は。虫ちゃんが取れちゃいました。カイロがあった方がいいですね。カイロ私持ってる。あとですね、うん釣ってて分かったんですけど、うんこのある程度溜めてうん泥を吐いたであろうこのワカサギをジップロックに移すときに、金タブじゃないけどあれがいるね。そうですね、金魚すくいっていうかネットがあった方がいいですね。この寒い上に水に手を突っ込んでまた最低やな。僕の手は真っ赤っか真っ赤っかです。結構罰ゲームですね。もうこんだけ時間がかずに釣れるなら初心者でも楽しい釣りだと思う。そうですね。こう親子連れとかでうんこの過ぎた、まあ、防寒対策だけはそうですねバッチリと。今日ちょっと風があったけんですね。うん寒かったですね。はい、まだまだ釣れてますが、5時になりましたので、そろそろ寒さも厳しくなってきましたので帰ろうと思います。おーい。 100匹はいかないかな。後で数えますはい。はいじゃあ佐賀店に戻って写真を撮りましょう。そうですね。はいはい、お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。
帰ってきました。佐賀店に三ヶ島先生帰ってきました。結構釣れてますね。血と汗と涙の結晶です。いいサイズが出てますね。なんかですね、篠原のおいちゃんが1年もの2年もので、3年ものもおるやんとか言って、これ3年ものとか言ってました。でもこの時期これだけ釣れるのはそうですね。ちょっとやっぱ水温低くて厳しい状況なんでですね。手が氷になりそうでした最初全然こう分かんなくって、でも言われた通りにやってて1匹釣れて、あっと思って釣り方が分かってきましこれだけ釣れましたた。じゃーん、95匹約95匹頑張りましたね。あとちょっと100やったね。でもこんなに釣れてるとは思わなかった。そうですね、案外こうそこは長釣っとらんでこれくらい釣れるったらそう、これほら親瓶3年魚はい、これ射程これ美味しいでしょうね。1年魚もう絶対うまいよね。カレーパウダーそしてこんばんはビールですね。極寒の寒さの中頑張りました。そのご褒美がこれ来年はちょっと早い時期。そうですね、11月12月がいいって北山の方言われてたので、そうですね、それぐらいからそこ狙っていこうと思います。そうですね。はい、今日はお疲れ様でした。お疲れ様でした。回収してしまったら1匹ずつしかついてこないんですよ。それをゆっくり巻くことで、2匹3匹って追い食いさせて数を伸ばす。種をこう上げていくとかしなくていい。そうですね、魚探、ボート屋さんで魚探を借りれれば、魚探の反応を見ながら、中層を探ったりとか、魚がいる棚をどんどん叩いていく形で、どんどん数を伸ばす。まずそこを取る。そうですね、最初慣れてないうちはもう最初は確実にそこを取るっていうのが間違いない方法かなとは思います。行ってきまーす釣ってきまーす。触ってください。美味しいワカサギ。今日いっぱい釣れる魚かですね。目標100匹。なんかですね、こう氷をゴシゴシこう穴を開けて釣るイメージしかないんですけどね。そうボートで。美味しそうやろ。そうですね。こんな感じでこのパリッと揚げたワカサギを夢見て、はるばる1時間ちょっとかけてどれを借りたらいいんですかね。どうでしょうね。話によれば手漕ぎでも十分よってなるきんです感じですけど。お兄さんです。こんにちは。突撃のおじちゃんです。突撃取材に来ました。アポなし突撃。今誰っていう顔した。あれよ今頃って今日はなんかワカサギの話がちらほら。大体ね、11月から始めるんですけど、11月と12月で1月の中旬ぐらいまでは結構釣れるんですよね。今ちょっともう終わりかけかな。で、ダムの工事がここ何年かずっと続いててっていうのが数を伸ばすコツにはなります。これ一袋で足りますか？大体そうですね、この一袋で、初心者の方だと2時間から3時間ぐらいの量になります。100匹ぐらい釣りたいんですけど。だと、そうですね、2袋、最低2袋は持っていってもらってい仕掛けは2枚あれば十分？そうですね、できれば5枚程度持っていってもらっといた方がいいです。正直どうしても釣ってる途中糸によれがかかってくるんですけど、よれがかかってきたらどんどんやっぱ超過自体は落ちてきます。変えた方がいいですね。そうですね、やっぱり仕掛けがちゃんとまっすぐなってる状態の方が食いはいいです。あとなんか便利グッズとか。そうですね、あった方が結構便利なのが、こういった虫餌入れですね。こういった中に入れて出すタイプと、どうしますか。あとは、こういったもう本当箱になってるタイプですね。こういったやつがあれば、虫餌を一回袋から出してるとちょっと面倒なんで、
あると相当便利です。あとなんか竿とかは、そうですね。今日はアジングロッドでいいって聞いとったけんが、アジングロッド持ってきましたけど、あともう、お手軽なセットだと、まあ、こういったグラスロッドの短い竿ですね。ほんと穂先がこんな柔らかいやつなんで、まあこういったやつだと、まあちょっと合わせは効きづらいんですけど、まあちっちゃいあたりでももう細かく拾っていけるので、でまあ一回釣り方の説明になるんですけど、まあ一回そこまで落としてもらって、で仕掛けはある程度張ります一回ね。で、あと穂先を軽く叩いて、アクションをかけて止める。そしたらもう穂先がもうほんと細かくですけどちょっとってなるので、まあそこですかさず合わせてもらってもいいですし、合わせていいんですね。はい、結構合わせていった方が個人的にはかかってます。本当。でその合わせた後に、まあ、ゆっくり巻く、早く回収するんじゃなくて、まあ、早くなるほど。そういう世界です。あとは当たりが小さい、今寒くなってでその当たりを取れる竿なり仕掛けなり、まずボトムを落としでて、で基本的に釣るのはボトムです。で魚探で魚探したりとか、でもボトムにべったりついてる魚は魚探になかなか出らんから、で中層4メーター5メーターぐらいに群れが魚探に移り出した時は食うけども、12メートルぐらいで移る魚は食わない。なるほど。参考になります。じゃあ初めてのワカサギ釣りへ GO です。2回分が来たぐらいに行ったらそうだね。春こんなやった時です。寒いです。防寒着を忘れた松井さんです。バカ野郎です。借りました。今から出発します。さあポイントを探しながら魚探も1日頑張ります。到着しました。早速準備中ですね。揺らさないで。これはワカサギの反応なんでしょうか。多分そうだと思います。こんなにこう先の柔らかいのが、おいちゃん曰くね、この先のこう当たりを取るためにはこんなぐらいあったがいいって。で、おいしちゃう。おいしちゃう。先ほど購入してきた佐賀のマルキンで購入した、万能蒸し入れ。あ、違うか、勝手につけちゃった。で、どうやってつけるんやろ。頭と尻尾にチュンチュンってかけて、2つかけるって言いちゃったね。はい、で真ん中をチョキッと切る。どうやって釣り人って器用だよね。こんなんかけるから。で増水するんですよね。で年末に水溜めて、ずっと水位がそれからずっと上がってきて、で6-7メーターぐらいのところがもう12-13メーター、6-7メーターぐらい増水してるんで、それとあともう次の川に遡上する準備始めたのと水が増えたので、ちょっと棚がボケるっていうか、ボトムでずっと釣れてたのが、ちょっと魚が上がってる感じ。そう難しくなるってね、増えた分。でちょっと難しい。ちょっと難しい。まあ5、60は1人5、60は釣れる。頑張れ。5、60や。おじゃま一緒に乗ってきてもらう。あとは餌。持ってきたよ。で餌はだいたい刺しでいいんですけど、刺しを1匹つけたり半分つけたり。でいうのと、あと今よく聞くのは赤虫。赤虫？赤虫ちょっと高いけど。刺し虫持ってきました。刺しでも大丈夫だと思いますけど。あとは秘密のポイントを教えてもらったら、マル秘ポイントっていうか、大体は釣れる場所はいくらもあるんだろうけど、一応ずっと今までずっと、知ってたところの近辺で少しでもこう密度が高いっていうか、あと多分ね地形とかで溜まるところがいいですね。そうある程度ね。ちょっとしたブレイクっていうか、こう段差があるところに魚が引っかかってたまるとか、そういう場所がちょっと5メーターぐらい離れたところにあるとかね、
いつも釣ってるところよりもそっちの方に魚が溜まってたりですか。溜まってたりっていうのがあるけど、そういうのを見つけて、一匹でも余計いう感じで釣ったら60、50、60が70、80になるとか100になるとか。マルキン佐賀店にやってきました。マルキン佐賀店にやってきました。最近なんかワカサギ釣りがすごい流行ってるっていうことで、今日は北山ダムにワカサギ釣りに行ってみたいと思います。マルキン佐賀店の三ヶ島です。よろしくお願いします。何を揃えたらいいですか。何にももうアジングロッドとリールは持ってきたんだけど、本当すごく簡単なんですよ。もう教えてください。と一応こちらの方で仕掛け自体はもうものすごく簡単です。まあ一応こういった専用仕掛けがあるんですけれども、こんなやつですね。針ちっちゃい。針はちっちゃいです。一応まあ針の本数ですねが5本7本っていう形でうちの方では今置いてます。で、まあ初めての人はまず針の本数が少ない5本の方をおすすめしてます。はい。ね、でまあ、あとはこういった重り付き、あとは重りなしっていうことなので、まあ、最初はもう重りありの方で行ってもらって、まあ、重りなしは予備で何枚か持って行ってもらっとったら、はい、大丈夫ですので。これってここにちっちゃく重り入れること？そうですね、糸自体が細ければもうこういったちっちゃい重りで大丈夫です。水深はどんくらいある？そうですね、浅いとこで、まあ、3メーター前後、深いとこで、まあ、10メーターから12メーターぐらいですね。仕掛けはこれだけで。仕掛けはもう本当これだけです。超簡単。超簡単です。あとはこいつですね。刺し虫が餌になります。はい。あとなんか何匹ぐらい入ってるんですか。大体まあこの1袋でまあ30匹弱ですね。でまあこれをまあ針に丸々1匹つけるわけではなくて、まあ針を両側から虫に1本ずつ刺してもらって、で虫の真ん中をハサミでカットしてもらって使います。どうしても中身のなんですかね、汁じゃないですけど液体を出した方が魚を寄せる力が強いので、まあ、それで魚をどんどん寄せて、でまあ手返しよくどんどん餌を変えていって魚をどんどん足止めしておく。